はい、こんにちは。シャー大佐です、ね。今日はですね、10月の月曜日。今日何言っちゃった？今日は11月の17日ですね。月曜日なんですけど、釣りにやってまいりました。サワラキャスティングにやってまいりました。で、その前にですね、サワラチャレンジのですね、ご予約の方ね、皆様、47名なんですけどね、1時間半で、予約がいっぱいになってですね、キャンセル待ちの方も、受けたんですけど、まあ、47名の方すべて、予約されましてですね、無事に、予約ができましたね。本当に、この場を借りて、お礼を申します。ありがとうございますね。ぜひとも盛り上げていきたいので、来年につなげるようにね、来年参加したいって思われるように、頑張りますので、よろしくお願いします。ということで、今日はですね、釣りに来たんですけどね、まあ初めての方ばっかりなんですけどね、3人変わった方々でしてですね、僕が三重三菱自動車でアウトランダーを乗ってるんですけどね、三重三菱自動車の桑名店の店長と鈴鹿店の店長と伊勢店の店長にでやってまいりました。ではね、ちょっとどうなるかわかんないんですけどね、ちょっと雨降ってましてね、なかなか日も上がらない感じなんですけどね、でもやってみたいと思います。では行ってまいります。勝利の栄光を君に。佐々木さん、慌てやんと。よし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 ちょっと上げて、上げて。ちょっと緩いな。ドラグもうちょっと、もうちょっと強めでもええ。で、降りた方がいいな。降りた方がいい。降りようか。こっちこっち。緩めたらあかんで。緩めたらあかんで。オッケーオッケーオッケー。ちょっと、もうちょっと、もうちょっとゆっくりめで。もうちょっとゆっくりめでいいよ。あ、ほんで、ちょっとだけ、ちょっとずつ締めていこうか。ドラグを。オッケーオッケー。で、後ろ行きましょうか。よいしょ。で、伊勢の店長、ちょっと前行きましょうか。はいはい、足元気をつけてね。ゆっくりでね。いいよ。ゆっくりで。ずーっと前取ってください。はい、ドラグでいなしてください。了解です。ルアーなんですか？サコスチューン。あるというだ。あるあるですか、サコスチューン。あ、サコスチューン。サコスチューン。ゆっくりゆっくり。ゆっくりね。で、ペラがあるで、ちょっとここを立った方がいいな。で、ゴリゴリ巻いて、ゴリゴリ。何号の何号？1.5。あ、1.5。あ、じゃあ、じゃあ全然大丈夫。で、こっち行って竿先見て、もうちょっと巻いて巻いて。 OK よ。ゆっくりゆっくり。いいよ。ブリやね。うん。おおお、ちょっとわからんな。サワラちゃん、え、こんなに走る？いやいやいや、こんなに走らんと思う。こんな走らんか。うん、カモまだええね。カモ大丈夫。あ、後ろ置いといて。置いといて。オッケーよー。ゆっくりでええよ。ちょっとドラッグ、もうちょっと行きましょう。
ちょっとずつ締めていきましょうか。頑張れ頑張れ。ブリっすね。でも分からんもんで、もうちょっと締めましょうか。絶対テンション緩めやんといてくださいね。で、糸の先見て、そうですね、エンジンだけ気をつけてください。そうですね、竿でいなしてゆっくりでいい。おお、何これ。あ、触らない触らない。ちょっと待ってちょっと待ってちょっと待ってちょっと取ったってくれへん。ちょっとあかん、触らないで。あかん、ちょっとゆっくりね、ゆっくりね。絶対緩めたからね。水面から出ると外れやすいで。あかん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 。引っ掛けたらあかんね。よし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 、上げて上げて上げて。よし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 。で、もう緩めてください。オッケーです、オッケーです、オッケーです、オッケーです。どっち前でしょ。後ろが欲しい。オッケー、オッケー、こっちであるわ。オッケー。でっか。でかい。そう、竿をここに置いてください。すごいな。オッケーです。ちょっと上げてもらって、すみません。チャンスか。はい、先いいよ。でかでかいな。どえらいでかい、どえらいでかい、でかいですね。これ6キロ5キロ。ええわ。はい、おめでとうございます。ちょっと逆波してくださいよ。あ、そこのね、あの尻尾のところに持つやつがある。あ、尻尾のところに。はい、ちょっとドーンと見せてあげてくださいよ。5キロありますね、これ。おーらららららら。腹をね、させ腹を支える感じで、そうですね。おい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 、むっちゃでかい。これはでかい。ちょっと大佐の船の一番手ぐらいの大きさなんですけど、どうでした。すごかったですね、引きが。引きが、引きが、これこれ、今年は三重三菱自動車鈴鹿店売れるんじゃないですか、これ。ありがとうございます。ねえ、鈴鹿店店長、佐越中、佐越中ですね、佐越の28、あ、28、佐越中の28で、はい、やりましたね。こんだけ大きいの初めて。初めてですね。あ、本当ですか、おめでとうございます。ありがとうございます。じゃあまだ早いんで頑張ってください、はい、お願いします。どえらいでかい。もうちょっとこっちに、もうちょっと前に出して。おほほほ、どえらいでかい。おめでとうございます。ありがとうございます。でかいね、これ。メーターはギリギリなんやけど、太さがもう半端ない。これやね、これやね。俺手ちっちゃいであれやけど、これ何を、スマホよと一緒ぐらいの、10人プロと一緒ぐらいの太さ。すごいでかいねえ、これ。鈴鹿店おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。よしよしよし。で、立てすぎ、竿立てすぎ。ちょすぐ立つ、すぐ立つ。絶対ブラシャガン、ブラシャガン、ブラシャガン。で、竿立てすぎ、竿立てすぎ。これはもっと巻いて、巻いて。絶対緩めたから。ちょっと待って。そうそうそう。あ、よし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 。あかんあかんあかん。何をしとんねや。いやいやいや、あ、ええよ、ゆっくりで、ゆっくりで、ゆっくりで。巻いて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 。ドラグが出るで。巻いて巻いて。頭からすくって。よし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 。よっしゃ、やったよ、伊勢の線。やったじゃないですか、やったじゃないですか。もうちょっと、もうちょっと、こっち頭こっち向けて、斜めに、斜めに。
おお、いいじゃないですか。伊勢の船長、やりましたね、やりましたね、やりましたね。初めてね、サゴシチューンのキャンディーかな、はい、僕のタックルで、はい、どうでした、ワイルドな感じで。もうちょっとこれ斜めにして、はい、いやもうクッとクッと、違う反対、そういやいや、もう本当に、うん、あれ大佐ありがとうございます。いやどうでした。いやもう本当に引きがね、もうね、ワイルドマジックで、ワイルドだったでしょ。でもう本当に、うん、もうちょっと魚かっこよく見えるようにこう、うんとね、手前に倒して、もっと腹の手をもうちょっと上げてください。いやそうかな。なんで、ほんで斜めに、うんとね、左手をぐっともっと前に出してください。前に。このなんていうやろな、なんていう持ち方っていうやろな。こういう感じ。そう。ええやん、かっこええ。サワラ、どえらかっこええ。やりましたね。ちょっと一瞬バレそうやったけど、もうドキドキで。でもドキドキやったでしょ。もう本当にね、もう仕事のこと忘れた。あ、もうちょっと言い上げて忘れちゃいましたね。でもええやんか、アウトランダー校長やで、ね。ということでね、はい、綺麗に締めれたし、はい、じゃあちょっと寸法だけ測って、はい、ね、やりましょうか。はい。はい、ありがとうございます。はい。だいたい80センチぐらいかな。でも、すごい、綺麗なサワラでした。ね、さっきの鈴鹿の電車のはちょっと強烈にでかかったけど、でも、これがまあ、アベレージって感じですかね。鈴鹿の店長やったじゃないですか。ちょっとちっちゃいけど。ありがとうございます。ちっちゃいけど。ねえ、でも、どうでした？楽しかった？楽しかったですね。また大佐に釣らしてもらったんで、ね。いや、サゴシチューンでね、鳥が一瞬でパッと浮いて、パタッと浮いて、でサゴシチューンでもう一発食いでしたね。そうですね。ね、やっぱ重々でしょ。重々ですね。サイトフィッシングというか、そうですね。まあおめでとうございます。ありがとうございます。はい。ちっちゃいのと大きいのね。でかっ、でかっみたいな。でかい。これが。普通やろ。これが80センチぐらいだったんですわ。うん。これが90メーター近くて、この厚みがもう全然違うもん、これ。そうやな。これ。大人と子供や。お父さん、お母さん、これサゴシやね。ねえ。まあ、これはもうちょっとサゴシやわね。でもやっぱり、新子っていうか、綺麗やね、うん。まあでもそんな感じ。はいはい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。ね、アウトランダー三人衆でね、鈴鹿店の、はい、鈴鹿中央通り店、そうです、中央通りにある、そうですね、三重三菱ですよね。はい、で、伊勢小畑店、伊勢小畑店の店長さん、はい、あ、鈴鹿店も店長さん、はい、で店長3人、あと1人、あ、桑名店、桑名エヴァ店の、三重三菱桑名エヴァ店の店長さんで、三人店長でね、今日どうでした？皆さん釣りやられるんですね。でもちょっとですね、私はもう本当にいつもは何されてるんですか？私はいつもアジン。アジ、はい、アジ、アジ、アジ、あ、桑名店さんも何でも釣り歴長いです。何でもということで、で今日サワラキャスティングはもうほぼほぼ初めてに、そうですね、釣ったことはなかった。ないですね。ないです。本当ですか？これね、はい、ちょっと取れてるかどうか、ちょっと今日雨降りだったんで、なかなか取れてなかったんですけど、まずね、伊勢店の店長さん、はい、1本釣られましたが、いやもう初めてのこの船の釣り、はい、しかも大佐のタックルを借りて、はい、まあ驚きましたね。あ、そうですか。もうびっくり、もう本当に足ガクガクで。やっぱりこう陸からっていうか昭和から釣ってるのとはまたちょっとこう、もう全く雲泥の違いですね。ああ、どこら辺が違いますかね。もう引きからがまず、あ、引きが、もうこんな
アジを釣ってるんで、もうこんなんと、大きく全然違いますね。やっぱりドラグとかビュッと出るとビビる。もうやっぱりびっくりしますね。うん、でもまあ病みつきになっちゃいそうでしょ。なんか怖いですね。怖いですよね。でね、あの今日大活躍のね、あの鈴鹿店中央通り店の三重三菱の店長さん、はい、ね、おめでとうございます。おかげさまです。ちょっとね、はかりがなかったんですけど、あの一番でかいやつね、朝一発目の、ブリかと思ったぐらいの、そうですね、全然上がってこなかったですよね。そうですね。で、リールがおかしいのか、魚がでかいのかもう全然分からなかったですよね。もうわけわからんじゃん。わけわからんですよね。で、出てみたらでかくてね、だってね、伊勢店の、あの、船長、伊勢店のね、店長さんとの80センチの朝割れ、あれが大体アメレージなんで、あれよりね、めちゃめちゃ太くて、めっちゃ重かったですよね。大きかったですね。まあでも、初めて。初めてですね。ああ、どうでした？興奮しちゃいましたね。興奮。やっぱ興奮ですか。しちゃいますね。もう初めてのことやったんで。かかった時は、うわやったみたいな感じ。そうですね。行ったぞと。走られた時はやっぱり。もうなんじゃなんじゃこれ。なんじゃこれみたいな感じですよね。どうすればいいのかわからない。ああそうですか。まあでも良かったですね。二人ともサゴシチューン三匹釣れたんですけど。みんなサゴシチューン。サゴシチューンで、はい、ジャクソンのサゴシチューンで。はい。伊勢店さんがキャンディーカラーで。はい。で、何使うんですか？シルバー。シルバーですね。あ、シルバーです。シルバーです。本当ですか。じゃあ、ぜひともね、あの、クラテンさん、知らないけど、まあ、釣れない方もね、ちょっと一人いたんですけど、まあ、これはしょうがないということでね、今日はね、仕事も忘れて、そうですね。楽しかったと思うんでね、はい、またご一緒に釣りに行きましょう。ぜひお願いします。ね、で、僕のアウトランダーもよろしくお願いします。よろしくお願いします。ということでね、今日はお疲れ、あれあれみたいな感じだけど、今日はお疲れ様でした。お疲れ様です。またよろしくお願いします。じゃあ最後ね、はい、勝利の栄光を君に、ジークジオン。はい。